江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、ちょっと視聴注意な記事でございます。渓谷の登山路の警告文がおぞましすぎてひどいということでね、皆さんもちょっと注意して聞いていただければと思います。それでは記事の方行きましょう。くーちゃんお願いします。雪岳山国立公園で入山禁止区域である滝一帯に荒唐無稽な警告文を貼り付け議論を呼んでいる。17日朝鮮 .com の取材によると、雪岳山国立公園事務所は雪岳山土王城滝付近の山道に設置した案内板には該当区間が出入り禁止区域であることを知らせ、墜落地事故場面を撮ったものとみられる写真2枚を使用した、案内文には、ちょっとこれでも行かなければなりませんかという警告文とともに、現在この区間は立ち入り禁止区域、毎年安全事故が絶えず発生する非常に危険な地域と書かれている。問題になったのは案内文の下に並んで配置された2枚の写真だ。写真には墜落した登山客の遺体と推定される体が各々道と石の上に横たわっている姿が撮られた。手足が全て X れて、周囲が X まみれな場面までそのまま含まれていた。モザイクやブラー処理は全くされていなかった。写真の下には生命を担保にした山登りは家族に不幸を与えますというまた別の警告文が書かれていた。この区間は一般登山客は出入りできず、事前に国立公園を通じて許可された岩壁登山客などが利用できる区間だと知られた。普段は岩壁、冬季は氷壁コースとして利用されるという。実際該当区間を通る途中に滑落して死亡した事例がたびたびあると伝えられた。しかし事故危険のない正規探訪路を利用しろという国立公園の意図は理解できるが、墜落地の写真をあたかも展示するかのように使用したのは行き過ぎだという指摘が出ている。情報提供者 A 氏はこの写真を果たして遺族に許可を得て書いたのだろうか、個人にとってはちょっとひどいのではないかと思うと話した。登山客の B さんも6月に雪岳山を訪問したが、この警告文を見た。この警告文が随所に設置されているとして、該当区間があまりにも危険で警告する趣旨だが、写真の水位が高すぎるのではないかと考えると話した。国立公園関係者は、現在、すべての国立公園では、環境部が指定した正規登山路だけが利用できるため、該当区間への入山を禁止したとし、写真掲示に関する詳しい内容は担当者が把握中と話した。まあ、まずね、立ち入り禁止のところに入るなって話なんですけど、でちょっと自主規制しましたけど、この手足が全て X れて周囲が X まみれね、言いますよ、手足が全て折れて周囲が血まみれです。はい、じゃあね、写真の方ぼかし入ってますけど見ていきたいと思います。見たくない方もいらっしゃると思うんで、ちょっとね目を閉じていただければと思いますけれども、じゃあ行きますよ、せーの、ね、ちょっとだけ、写真出します。ですぐに下げます。じゃあ行きます、ポン。あれ、あ、ちょっと待ってください。ポン、はい、これです。いや、ないだろう、これ。これ、ないでしょう。うわー、はい、終了。はい、終了。はい、ということでね。じゃあですね、こちらに対して、警告の反応を言ってみましょう。あはい、1人目。どうしてそこまでしたんだろう。2692-29。どれだけ言うことを聞かないとそこまでするのか。2455-20。もともと危険物ポスターは刺激的にするのが正しい。103-1。タバコも無断オーガンも刺激的な写真をもっと使ってほしい。83-4。警告さん、こういうの大丈夫なの。ああいう表示板を見ても私は大丈夫と上がっていく人が多いんです。どれだけひどい表現と写真を掲示すれば危険なことをしないでしょうか。68-2。
むしろいい考えだと思うけど、警戒心を植え付けるのにこれ以上の効果があるか。65によくやったね。何か問題？立ち入り禁止のハングルも読めないものは絵で教えてあげないと。42に雪岳山のあの区間はとても有名で、それでも入っていく。最初から人が常駐して監視しないと。40はい、というね意見でした。それではですね、チャットの反応いきたいと思います。いやー、はい。じゃあですね、上の方からいきますかね。タマヒュンアンケ、渓谷の登山路って階段だろ、わら。登山しか娯楽がない渓谷さんなのに、なんだ、登山道にんこするなとか書いてあるのか。いつもの朝鮮である意味ちょっと安心するのはなぜ。首をお釣りになるのか。立ち入り禁止区域なら入らせるなよ、わら。もっとこう配慮ってできねえか、しょぼーん。立ち入り禁止区域って山頂でエチエチできるチャンスじゃん。すげえ、東南アジアの地帯博物館みたいだ。一常識のない奴らのすることは理解不能だわ。本当に検索してはいけない案件だった。富士山にも貼って、そのくらいしないと理解しないんでしょう。しょうがない。なんかね、お盆中富士山話題になってましたよね。なんかね、イジミョンに気を使ったんか。渓谷民はこれぐらいしないと理解できないのでは。ただそうでもしないとアフが出るってことやろ。昔あった世界残酷物語の映画みたいだ。そこまでやらないと入ってくからだろ。入ったらこうなるぞっていう警告か。でもかなりやりすぎだろこれは。登山者に写真の使用許可をもらって入山させてるにだ、わら。第二の袋岩にさせたくないから、ここまですごい写真を貼らないといけないのか。だって想像力が歴史以外に働かない警告人には必要な措置だろ。無視して入るとこうなるぞってな。まあイラスト屋さんの差し絵で注意文言を書かれてても緊張感はないけどな。エベレストのデスゾーンみたいな感じですね。お前らは配慮とかしないのな。そっか、お前らの場合それだけしないと守らない奴らばかりだからか。こうでもしないと注意にならないのかね。倫理ガン無視だけど、免許更新の講習で見せられる交通事故の写真も大概やけどね。おー、山に対する警戒心がないんだよな。ハゲ山作ってダメにした後だからなおさら、わら。ちげえよ、それくらい表示しないとわからんやつらだから。これはひどすぎるわ、ドン引くよ。なるほど、あそこに頭が落ちてあれしてあれしたと。富士山で滑落すると性別不明になるって言っていた。いや、お前らは絵も理解できないだろ、わらわら。インドネシアとかでタバコ買うとパッケージに肺がんの実物写真入ってるからな、それくらいインパクトないとっていうのもわかるけど。外国のタバコのパッケージは結構露骨ですよね。はい。人には言葉で通じるものだけど、あかんのね。本当に人なのか疑わしくなってきたわ。はい、ということでですね、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。